勝村さん、はい、イギリス行ってきましたけどいかがでしたでしょうか。幸せな地獄何チーム行きました。ロンドンあり、マンチェスターあり、リバプールあり、シェフィールドあり、その他に僕の場合はウルルン滞在期でお世話になった娘さん20年ぶりに会ってますから ね、すごい旅でしたよ。だからあれオンエアでは多分使わないと思うんですけどサッカー番組ですからね。リサさんはどういう方でしたっけ。改めてウルルン滞在期という番組があって、はい、そこの僕が泊まったうちの娘さん2人いて、でこの、まあ、まだ当時30ぐらいだったから3人で寝てご飯食べて、日本から持ってったあの単行本を読んでたらそれを聞かせてくれっつってベッドがあって2人が寝て、15歳と8歳とか小学生だったので真ん中で日本語でその本を読んで2人がこう寝入るみたいな、だからなんか本当に娘みたいな気持ちで、その方と20年ぶり、はい、あれからあの毎日 LINE が届くようになったんだけど3時ぐらいに届くんですよ、はい、だから申し訳、リサ申し訳ないやめてせめて11時ぐらいまでにして3時ピコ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 って写真とかで、今私日本語勉強してますみたいな、あのローマ字でこうお休みみたいなのが来るんだけど、はい、やめて3時にはやめて、もうちょっと早い時間にして。今回も大杉蓮さんとご一緒だったと思うんですけど、あのサングラスはリンクの方にでずっといただいてて、前はあのワールドカップの時、ロシアの時の写真を借りてきたんだけど、うん、今回はあのレン君の目をレン君見せてあげようかなと。なるほど。で、サングラスを持ってきました。この番組いろんな方出てくださったけど、あの亡くなった方もね、他にもいらっしゃるかもしれないけど、みんなあの心の中に生きてますからね、常に行く先々で写真撮ってましたね、はい、こう、メガネ坂友ですから、この番組にもレン君出ていただいて、はい、たくさんあの電空のサッカー館みたいなのを喋っていただいて、で志半ばでね、あの天国に行ってしまいましたけど、だから特にサッカーで僕がどっか海外に行く時に、ね、だから海外行く時には一緒に行けたらいいなと思って、うん、行く先々で若い子たちがフットブレのファンでしたね。学生がやっぱり思い出に行って見に来てる子たちがいて、この番組を見ててくれて、うん、お互いに出会いでしたね。あ、嬉しいですね、うん、あの子たちがだから、うん、いろんな日本のスポーツを支えていってくれたらいいなっていうふうに思ったりしますね。やっぱ海外経験するってやっぱ違うもの、うん、実際にあのテレビで見る、テレビ観戦ではなくて生のスタジアムで試合を見るっていうのはやっぱ応援の仕方も、特にあのマンチェスターユナイテッドの試合見た時にはちゃんとがすごく聞こえてきて、屋根が低くてね、うん、テレビで見れたちゃんとがそのまま大音量で聞こえてきて悪口ガー言ったりとか、あ、こうなんかミスしたら全員見ろみたいな、なんか全員が申し合わせたように、あれはやっぱり日本にはないもんね、うん、歴史的なことではもう全く勝てないじゃないですか。向こうは今世界で一番のリーグになっていて、まあ、J リーグもアジアではナンバーワンとは言われてますけど、またこうステップアップするために、まあ、今回のロケ、イギリスの大きなチームとあのクラブチーム発祥のチームを見せていただいて、たくさん勉強になるところがあったのではないかなと。シティ あの本当にエンターテインメント、お客さんを絶対に飽きさせないっていういろんなこう仕掛けがあって、アンフィールド行った時に何のサービスもない、寒いし、なんだこれって言ってみたら、演出などなく、うん、ただそこにあるっていうだけの強さ、 それを感じましたね。まあゆくゆく J リーグもああいう大きな目標があるからどんどん成長しているのではないかと、うん、悔しかったけど嬉しかったみたいな、うん。